こんにちは、松潤さん。そうですか、プロポーズの日っていうのがあったんですね。確かに6月7月ってのは結婚式の多い月だというふうに言われてます。ジューンブライドなんてね、昔は言われたもんですけどもね、やっぱりバブルの時代といいますか、まあバブルの時代にがっつりははまれなかったんですけども、高度経済成長の最後の尻尾を踏んだような世代だったかなと思いますよね。そして私たちが社会に出ていくときには高度経済成長バブルどころかその反動を食らってですね、負債ばかりを社会で返している、それが今でも続いているのかなと思います。超デフレの30年に私たちはね、頭を突っ込んでしまったということでございますけども、そう、プロポーズといえばね、私もプロポーズをね、生涯に一度だけしたことがあるんですよ。まあじゃないとね、結婚式っていうのは来ないんですけども、それはもう10代の頃からどういったものをするかっていうのはもう決まっていたというかね、こういう風になるんじゃないかなっていう風にぼんやりと考えてたのがそのまんま出ちゃったかなと思います。それはですね、やっぱり一言なんですよ。まあ、俺と結婚しませんかっていう風に言ったんですよね。ただそれだけですね。何気ないこういつもの触れ合いとかね、デートの中でちょっと一息ついて見つめ合った時にね、それを言ったんですよね。まあその不意打ちみたいな形だったと思いますけども、でも私もね、OK になるんじゃないかなと思ったのと、あとは、あ、この人と結婚するなっていうふうによく言われることですけども、まあ、直感するわけですよね。まあ、これについては私またアンチテーゼを持っていて、男性っていうのは誰に対しても女の子と会ったら結婚するんじゃないかなっていうふうに感じると思うんですよ。でもその中で一人、たった一人ね、本当に結婚しちゃった人との馴れ初めの時に、その最初のね、先入観だけ思い出すから、この言葉ってのできちゃうんだろうなと思うんですよ。知り合った時に、あ、この人と結婚するかもなと思ってたよっていうのは、結局は一人になっていくってことなんですよ。だって別れちゃった人とはね、そういうことをまず最初に思ってても多分もう思い出さないと思うんでね。はい、ということでね、結婚式、プロポーズの、結婚式じゃない、プロポーズに際する言葉って昔から言われてるのが、僕のために味噌汁を作ってくれませんかみたいなね、言葉があったりするんですけども、実際そんなまどろっこしいこと言ってる人あんまりないんじゃないかなと思いますし、それこそね、今の時代そんなこと言ったら古い価値観、専業主婦をどうこうとかって言われそうなんでね、なんか分かりませんけどね。確かに松潤さんはそのサプライズプロポーズをピアノでしようみたいなコンセプトで始められたと思いますし、今でもその思いはあると思うんですよ。ただやっぱりそれ一本だとね、ネタとしては裾野が広がっていかないので、それに類するものとして2つに広がっていったのかなと私は思うんですよ。1つはですね、音楽系のチャンネル運営、もう1つは恋愛系のチャンネル運営、まあ恋愛転じて、まあ、世の中のいろんなことをみたいなのね、広がっていったと思うんですよ。まあこれでよろしいかと思うんですよ。でもたまにはね、実は私はサプライズプロポーズを推奨してるんですよっていう風なね、動画も出していってもいいんじゃないかなと思います。まあいろいろと申し上げましたけども、最後に松潤さんはマッチングアプリのこと言われてましたんで、私もね、実はね、出会い系サイト、マッチングアプリ、これをね、9つほど登録したまんまになってるんですよ。30代の半ばに登録して、でそれからね、いろいろと会ったり出会ったりはあったんですけども、現在は当然積極的な利用はしてませんけども、でもね、毎日のように通知は入るんですよ。で私のプロフィールっていうのは当然ですけども変わってませんので、やっぱりね、未来永劫を森羅万象じゃないですけども、そのお会いしてない間にその書類選考として通るためのプロフィールっていうのがね、これなんじゃないかなというふうに思ったのがありますんで、最後にそれをまとめてお伝えしようかと思います。まずね、私はね、40代で登録してます。まあ当然ですよね、40代で登録していて、年収はまあ1000万というふうな形になってます。で4大卒であり、身長は180センチ、職業は会社役員でありまして、性格は明るい方ですよ、そして丁寧に対応しますっていうふうにプロフィールに書いてあります。いろんな事情があると思いますので、その辺も組んで丁寧に対応させてもらってます。迷惑をかけることはありません。必要ならばマイカーでお迎えに上がりますというふうにプロフィール書いてますね。それ以外のことは書いてません。まあなんせね、プロフィール今お伝えした内容と、それから自己 PR 文、このシンプルさと、あと顔写真もちゃんと私の顔が出てますからね。だから出会い系サイトに、まあ大手の出会い系サイトにね、登録してね、久保哲郎で検索すると私が出るはずです。本名でやってますんでね。だからまあ数年前ね、ちょっとした誤解を奥さんに対して生んだことがありまして、ちゃんと事情を話さないといけなかったんですけども、出会い系サイトからのアフィリエイト報酬っていうのは今でもあるんですよ。そういう形でね、アクセスがあるもんですから。でやっぱりね、
私の場合ターゲットが本当にちっちゃくて18歳から19歳っていうターゲットがあるんですよね。お相手の求める年齢っていうのに、それから20代前半、20代後半、30代、40代、50代以上っていうふうなカテゴリー分けが大体利益サイトされてるんですけども、私の場合は18歳から19歳ってすっごい狭いところなんですよね。まあでもね、そうなると、そういうふうに設定すると18歳、19歳の方で、しかも私のプロフィールで OK ですよっていう人からしか連絡が来ないような設定なんですよ。要するに最初からフィルタリングされてるんですよね。でもね、毎日のように連絡が来るのは私の力量ではなくて、このプロフィールが呼び寄せてると言ってもいいと思います。まあ、ですんでね、このプロフィール通りに書いていただければ多分アクセスは結構あるんじゃないかなと思いますし、このプロフィール通りの本当にね、姿だったらもっといいと思いますけども、なかなかそうはいかないと思うんですよ。でね、私ちょっと思うところがあったのが、よくね、出会い系サイトでなんかみだらな行為をやりましたとかね、なんかその小中学生を連れ出してどっかのホテルでなんとかっていう事件が毎日のようにあるわけですよ。でもそういう風にして出会った男性っていうのは大体なんかちょっとね、40代から50代ぐらいのいいおっさんなんですよね。なんでそういうことになるのかなっていう風に考えたら、やっぱりね、プロフィールの上手さなんだろうと思いますよね。プロフィールに対して女性はいろんな妄想を抱いて、で出会った時にもう引っ込みがつかなくなっちゃってる、もしくはそういった妄想を消しきれないでいるのかなと思うんですよ。その辺はちょっと複雑なんですけどもね。ただ判断能力がまだね、失礼ながら未熟な小中学生、場合によっては高校生の方とか女の子はね、そういった文面とかメールのやり取りで引っ込みがつかなくなっちゃうとか、あとはどっかでね、その人を信じちゃってるところもあって、いかがわしい目に遭っちゃうのかなと思うんですよね。いや本当にね、お父さんお母さんからしたらね、こんな娘になって情けないっていう思いと、よくもうちの娘をね、どこかにかけてくれたなっていうね、非常に怒りとね、複雑なものがあると思いますよね。ですからやっぱり SNS 使う上で、例えば出会い系サイトとかね、なんかマッチングアプリとか、いろんなね、出会う方法って今たくさんあると思うんですよ。ゲームのなんかコミュニケーション機能で出会ったりもすると思いますけども、だからね、やっぱり相手を見抜く能力っていうのを早くやっぱこう身につけておかないと、女の子はね、非常に危険な目に遭っちゃって、それこそ一生取り返しがつかなくなるということもありますし、まあ私の例をね、言うまでもなく、男性っていうのは結構ね、その自分に対するその何ですかね、まあ、正義感と言いますかね、なんかちょっとね、その辺が欠如している部分があると思うんですよ。で私もおかげさんで理想の結婚というかね、すごく素晴らしい方と出会って今楽しく暮らせてるんで、そういった不埒な考えは全く起きないんですけども、やっぱりね、奥さんに不満を持ってみたりとかね、奥さんにけなされてみたりとかっていう風な、壊れつつある環境とかストレスの多い暮らしを送ってると、出会い系サイトでね、ちょっと遊んだれみたいなね、そんなちょっと悪い考えにもなっちゃうのかなと想像しております。わかりませんけどね。ただやっぱり日々ヤフーニュースとかでね、この前もありましたけども、小学校6年生とか中学校3年生の女の子を県外に呼び出して、でそこで自分の自宅 1DK ぐらいのね、ちょっと狭いところに呼び出して、そこでなんかね、みだらな行為をして、しかもね、動画まで撮っちゃったみたいなのね、逮捕されてますけども、こんな逮捕されてない人を考えたらもうね、どういう世の中やと思いますよね。なんか嘆かわしいと言いますかね。うちに生まれたのがとりあえずは息子でよかったなと。でも今度は息子がね、変なことしないかどうかっていう正義感をちょっとね、養っていかないといけないなというところでね、やっぱりね、人っていうのはね、難しいですね、その辺がね。少なくとも私はね、自分の欲望と戦って正義を貫き通したいなと思うところでございます。というふうに最後はね、自分のことにしてしまいましたけども、松潤さん動画ありがとうございます。ついついね、プロポーズの日ということで、私もどんなプロポーズしたかなっていうところから転じて、出会い系サイトの話まで話してしまいました。またこの話ね、面白いと思いますんでやっていきましょう。それからこの昭和40年男最新版届きました。一昨日ぐらいにね、なかなか今回も面白いですね。これなんていうのはね、スターウォーズ公開に並ぶ白黒写真の時代ですからね。まだ私たちの幼い頃って白黒写真が当たり前にありましたからね。カラーだったら珍しいみたいな感じだったですからね。ほら39の公開に映画館にわんさと押しかけてるところですよ、ね、今はね、オンラインで見れますからね、映画館に並ぶとかレンタルに行くとか、そういう習慣はなくなっちゃいましたね。なんか長くなって恐縮ですけど、最後にこれだけ言わせてください。テレビで映画ってやってたりすると CM 入るじゃないですか。実はCM って今思えばね、ものすごくね、いい効果を生んでたと思うんですよ。
それは何かっていうと、あの DVD を見てるとね、ものすごくそれに没頭して終わるまで見ちゃうんですよね。それはそれでいいんですけども、テレビで見るときに CM が入ったときってあれですよ、ちょっと我に返るんですよね。ずっと映画に没頭してて CM がカッと入るとね、あの画面の上の方にゴールデン業界劇場出るじゃないですか。あ、CM に入るんだ、よしトイレ行こうもあるんですけども、いや、やっぱりこれ映画の世界ってすごいなとかっていう風にして、自分の内側に対してね、いろんな問いかけをする時間が CM インのタイミングだと思うんですよ。それから CM をちょっと見た後で、また番組がね、続きが始まるときに、ものすごくあの後どうなったのかなっていう風にワクワクする、画面が切り替わった次の瞬間はどういう風になってるのかなっていう風にね、なんかこの想像力でその間を補填するみたいなところがあると思うんですよね。だからそういうのももしかしたらゴールデン洋画劇場なり月曜ロードショーなりね、ああいうとを見る時の CM が入るけども、なんか楽しみ方だったのかなと思います。そして映画っていうのはテレビ版にするときっていろんなところをカットして映画の放送枠、テレビの放送枠に収まるようにしてますよね。だからビデオとか DVD を借りたときにそのカットされたところもちゃんと見れるっていうね、あの喜びがあって2度3度深く楽しめたんじゃないかなって思いますよね。まあそんな感じで私今でもね映画が大好きです。最近はね、あのマックスちゃんっていう方が私好きなんですよ。マックスちゃんね、知ってる方あんまりいないと思います。日本では知名度があんまりないんですけども、あの香港の最後のね、格闘家と言われております香港最後の秘密兵器、この方ね、なんとね主役デビューが45歳ぐらいなんですよ。でこれすごいでしょ。ずっと昔からデビューしていて、もう子役とかをずっとね、小さい役、早役とか悪役とか本当にね、なかなか日の目を見なかったんですけども、45歳、40代半ば後半にして今ねブレイクしてるんですよ。今大体年齢が、ね、47歳ぐらいだと思いますけども、もうねその年齢とは思えないぐらいのスーパーアクションしてくれますしね、私たち中年の希望だと思います。で結構顔もかっこよかったり、寡黙なんですよね。役柄も寡黙だし、本来のその人の性格も寡黙らしいんですよ。で今データがあんまりないんで私もね、あんまり調べられないんですけども、あれですよね、マスター Z、 マスター Z で検索すると、あの私のおすすめする映画が出てきます。英春拳という拳法のやつなんですけどね、もともとはイップマンっていう、あのブルース・リーの師匠 のストーリーがあったんですけども、それにあのライバルとして出てくる役だったんですよね。それがね、なんかきっかけで今回の大ブレイクになったってことなんですけどね、日本ではまだ知名度があんまりありませんけども、あの私の好きな俳優の紹介でした。今回いろいろと話しちゃってすみません。ありがとうございました。ここまでご覧いただきまして。